今回のこのミューラルは、まあ、ここの土地 の、 ノースカロライナーっていう、グリーンズボローっていうところ の、 歴史をいろいろネットで調べたら、まあ、ネイティブアメリカンにとってすごく重要な場所っていうのがあったので、でコンセプトを考える時からうちの奥さんなんですけど、2人で、まあ、しゃべりながら一緒に普段作っています。自分の絵のスタイルとしては伝統的な、なんか伝統のものと、革新的な新しいものっていうのをミックスして、で過去と未来とかあといろんな文化とかをミックスして、共存っていうテーマで描いているので、ここの土地ですごく重要なネイティブアメリカンっていうモチーフを使って自分のスタイル、フューチャリスティックなスタイルとミックスして、新しいアートを作りました。